はい、ミラトリ剛です。今回は、ダックスタンスでミラトリをするための軸ターンの練習方法をお伝えしたいなと思います。で、軸ターンっていうとやっぱりこう板をカービングでねしていくためには板立てないといけないんですけども、立てるためには体の傾きがやっぱりどうしても必要になってきます。その体のしっかりとした傾きを作るためにね、軸ターンは非常にいい練習なんじゃないかなと思います。で、その軸ターンに対する軸なんですけど、これスキーとかだと進行方向に対してまっすぐ正面向いてるんですけど、これね、ここで半分にこう割ると左右ね対称になります。ですけどボードはこう横向いてるので、横の状態で進行方向に対してこう体を半分に割っても左右対称にはならないんですよね。左右対称にならないからこそ、このままこう傾きを作ったところですごいバランスが悪くなります。ダックスタンスでミラトリをする場合にはこうなるべく下半身は傾きを作るんですけど、上半身はアンギュレーションで体を起こしていく、多少このね動きを作ってあげた方が楽なんじゃないかなと思います。当サイドも下半身を傾けて上半身を起こす、そうすることによってバランスを取りやすくして内倒を防ぐっていう風なことにもつながるんじゃないかなと思います。ダックスタンスで、ミラトリをねする場合、僕は他の動画でも言うんですけど、腰をこう前に向けるよって言うんですけど、腰を前に向けて体が前に向けば向くほどこの左右対称に近づいていきます。なので前を向いた方がそのね軸が作りやすいし内倒しにくいんじゃないかなって思うので、僕はダックスタンスでも前を向くことを推奨しています。はい、ちなみにアンギュレーションというのは外交系姿勢とも言うんですけども、要はこの下半身の傾きで板立つんですけど、この下半身の傾きのラインが、これが内傾軸ですね。これに対して体を上半身を起こす、この動きが外交系、アンギュレーションを取るって言います。これが下半身のこのラインよりも頭が内側に入っちゃうことを内倒っていう風な呼び方をしますので、その内倒しちゃうと板に力が加わらないし、そうならないバランス取りやすくするためのものがアンギュレーションっていう風なね形になります。はい、ではアンギュレーションを取ったタイプとアンギュレーションを取らないタイプをちょっと2種類やっていくので見ていきましょう。これね非常に怖いんだよね。かかと側この横向いたまま軸をそのまままっすぐを保って滑ろうと思うと、今みたいにバランス崩したりとかっていう風なことになりやすいです。
この状態からアンギュレーション、ここでアンギュレーションを取っていく。アンギュレーション、やっぱり全然安定感が違いますね。板に対する圧もねしっかり加わった状態でバランスが取れるので、やっぱりねこの状態でこうターンしていく。ここから股関節の曲がりを強めていってあげると、そのまましっかりとした深回りのカービングターンになっていきます。はい、じゃあ2つのタイプの滑り、アンギュレーションを取った滑りとアンギュレーションを取らない滑り、この2つ滑ってきましたけど、アンギュレーションを取らない滑りっていうのはやっぱり不安定だし、僕もやっぱり怖いなっていう風なね感じがしました。でそれをやったところでやっぱりミラトリへはなかなかつながっていかないんですよね。ですけどアンギュレーションをしっかりと取っていく姿勢、この姿勢っていうのはそのまま股関節をしっかり折り曲げて低い姿勢になっていくとミラトリになっていきます。まずはミラトリをするにあたっていろいろ意識することがたくさんあります。その中でまずね足元だけに意識を集中して練習するのにはこの練習とてもいいんじゃないかなと思います。他にもミラトリのコツを知りたい方はヒールターンのコツとかいろいろたくさん動画出てますので、そちらをチェックしてみてください。